モグラによる新谷弁護士殺害。警察は八神に疑いをかけ、重要参考人であるという。現在と過去の事件が交錯する先端創薬センター。かつてその敷地を開発用地として大規模な再開発計画があった。計画を立てたのは関西のゼネコン梶平グループ会長梶平茂。あのおじいちゃんが全梶平グループ社員1万人のトップ、梶平茂会長だよ。マジか。そこの服部さんは知っとるな。あんたのことは八神さん、この人からいろいろ聞いとる。俺のこと？例えばあんたの弱みが何かとか。服部さんはよう知っとったで。よう、その弱みってのは真冬ちゃんのことか。八神さんの妹分いうとこか。あんたを吸い取るやろ。塩屋が真冬を狙ったのはあんたの指示だったんだな。わしもあんたらの腕を見とこう思ってな。何？けどもう協力会がそっちに手出すことはない。このわしが保証したろ。その代わりどうせ何か条件があるんだろう。一つ仕事頼まれてくれや。神室町の探偵として。空来た。今から1年前、わしは厚労省のある土地でどでかい再開発を計画しとった。ああ、服部さんの書いた記事は見たよ。さすがやな。計画用地は医療システム産業開発機構の土地全部、神室町が3つ4つ楽に入る広さや。厚労省の風見大臣ともなしつけて、周りの土地も行さん安値で買い漁ってな。あとは早いとこ創薬センター他に潰れてもらうだけやったけど、それを大人週末ほどわしは先が長ない。そこでつこたんが橋木いう男や。今送った写真の男がその橋木です。橋木は創薬センターの副所長でな、わしはそれを抱き込んでセンター閉鎖に向けてサボタージュをさせとった。サボタージュ？ああ、できる研究員は追い出したり、めぼしい研究はよそに情報漏らしたり、ようやっとったで、あいつは。そりゃまたあっぱれなゲス野郎で。じゃあ橋木はあんたのスパイだったわけだな。ああ、ところがや、ほとんど瀕死やった創薬センターがあれのおかげで一気に息を吹き返しよった。あれ？アドテックナインや。あの日を境に大臣もセンター存続に手のひら返し、木戸の側について再開発は白紙や。わしと橋木から容赦の橋を外しよった。その橋木は今どこに？死によった。え？半年前神室町で殴り殺されたんや。センターの副所長が殺された？今も犯人は見つかっとらん。警察は酔っ払い同士の喧嘩や言うて済ましとる。八神さん、あんたにはその事件を調べてほしいんや。わしは橋木は計画的にやられたんやと思うとる。計画的に殺されたって、そう考える根拠は？あいつはアドデックナインをまがいもんやと疑うとった。まがいもん？なんでだ？センター閉鎖の話が出た途端、急に画期的な新薬の論文発表や。タイミングは良すぎるやろな。
ハシキはアドデックナインに何やからくりがあるはずや言うてたで。そやからその裏を嗅ぎ回ってたんや。カムロ町で殺されるまでな。じゃあ例えば木戸あたりがハシキを殺したって言いたいわけ？ほんまにそうやったら今からでもセンターは閉鎖やな。再開発は仕切り直し。あの土地に突っ込んだわしの金が何倍にもなって帰ってくる。せやけどな、このままやったら千億がドブなんや。千億？わしらがカムロ町から引けん理由がそれよ。そら執念深くもなるか。あの創薬センターには何や裏がある。新谷優弁護士もそこに近づいた途端やったやろ。めぐられたんは何かがあるんや。あのセンターにはもしそうならあんたかて調べずにはおられんはずやな、八神さん。そやからわしはあんたを選んだやで。この仕事を他に頼めるやつはおらん。服部さん、あんたのおかげで真冬がさらわれるとこだった。なんか言うことはないのか？私もここへは梶平会長に無理やりさらわれてきたようなもんです。好きで八神さんのことを喋ったわけじゃありませんよ。それでも一言謝ったって良さそうなもんだ。ふざけたやつだよ。それよりもうそろそろ行かない？ほら厄介なのが目を覚ましそう。そうだな、すぐ出よう。ああ、創薬センターの副所長で橋木。そう、半年前にカムロ町で殺されたらしい。急で悪いけど星野君の方で事件の情報を集めといてくれるか。明日まで。ありがとう。ほんじゃま、この続きは明日源田事務所でだな。ああお疲れ。八神さん。ん？僕やっぱり八神さんと組んで正解だったよ。一気に梶平の会長まで出てきたからね。梶平の不正の調べもはかどりそう。俺の方もおかげで真冬が助かった。ありがとうな。じゃまた用ができたら呼んで。八神さん。
お願いします。お願いします。いらっしゃいませ。ありがとうございました。八神さんよ。
しろよ。おい。ん？八神です。八神さん。おい。時間食っちゃったよ。いらっしゃいませ。ああ八神さん。おう。ありがとうございました。かかってこい。いい加減にしろよ。
ええ。寝とけっての。気に入った。八神さん。すみませんでした。ああ。
少しだ。よし、開いた。いい加減にしろよ。八神さん。ん？え？
ん？ああ。え？お。
Thank you.
か。時間食っちゃったよ。嫌です。ちょっと、いい加減にしろよ。you
たね。しばらく見とけって。やめときなって。
なるな。宿命なのです。
たくいい加減にしろや。いらっしゃいませ。ありがとうございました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 。
ばらく寝とけって。いらっしゃいませ。ありがとうございました。はい。
みません。言葉にできなかった気持ちがあるんです。八神さん、何度も会ううちに私の中であなたのことがとても大きな存在になっていました。八神さん、あなたのことが好きです。だから私を彼女にしてください。言っちゃった。八神さん、
した顔してんな。通らせてもらうよ。ったく、時間食っちゃったよ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。八神さん。いえ。
八神さん。
お。さ、行くか。ありがとうございました。しばらく寝とけっての。いい加減にしろや。しばらく寝とけって。通らせてもらうよ。
ちゃったよ。うわ、しばらく寝とけって。あの、時間食っちゃったよ。
加減にしろよ。
か。はい。よし。
せてもらうよ。
ったく、時間食っちゃったよ。いらっしゃいませ。気に入った。ありがとうございました。しばらく寝とけっての。いらっしゃいませ。気に入った。さ、行くか。ありがとうございました。八神さん。ん？え？
ああ。加減にしろよ。うわ。ターボ、来たか。早いな、会長さん。星野くんが資料をまとめてくれたってよ。例の橋木の事件。あの、昨日真冬が襲われたんですって、教令会に。ああ、もう真冬と話した。ええ、でもちょっと嬉しそうでした、八神さんが助けてくれたって。八神さん、源田先生、今日も来ないのか。いえ、昼過ぎには来るそうです。声はまだ元気ない感じでしたけど。そっか。それより昨夜頼まれた件です。橋木って人の事件調べときました。俺にも聞かせてくれよ。先端創薬開発センターの元副所長、橋木徹さん、半年前に殺害された当時51歳、深夜神室町の路地裏で倒れているところを発見されました。誰かに殴られたようで、すでに意識はなく、その3週間後に病院で亡くなっています。3週間も？ええ、その間ずっと昏睡状態だったみたいで。誰か事件の目撃者は？犯行そのものを見た人はいなかったようです。ただ事件の直前、橋木が酔って声を荒げてた姿は大勢に目撃されてます。相手は黒いレインコートの男。黒いレインコート？ええ、でもその続報はなしです。多分警察でもそいつを見つけられなかったんじゃないですかね。とまあ、ネットに落ちてた情報はこんなところでした。事件の大枠だけですね。いや、とりあえずは十分だ。梶平会長は橋木が計画的に殺されたと。ん？ああ、そう言ってた。でも本当に単なる喧嘩だったのか。ええ、実は僕もそう思いました。もし犯人の目的が橋木を殺すことなら、なぜその場でとどめを刺さなかったのかなって。つまりただの行きずりの喧嘩だったから、橋木は即死じゃなかった。いや、俺は逆だと思うがな。え？犯人はプロで、しかも凄腕だ。なんでそう思うんだ？ええ、どうしてです？なんでって、結果だけ見りゃこの犯人は人一人静かに殺してのけたわけだろ。もし殴ったその日に橋木が死んでたら、警察も殺しとして動く。だがよ、気失ってただけじゃ、よくある酔っ払いの喧嘩でしかねえ。そんなもん、神室町じゃ腐るほどあんだろ。確かに、事件から亡くなるまで間が空いたせいですかね。橋木が死んだことは全然ニュースになってません。一応日本の科学界では名のある人だったのに。じゃあこの犯人は橋木が致命傷か見極めて、
すぐには死なないように加減した。そんなことできるんですか？だから犯人は凄腕なんだって。こいつは相当暴力を分かってるやつだぜ。だろ？まあ一理あるのは認めるよ。けどそう決めつけるにはまだ材料が足りない。まあな。材料というと？ハシキ殺しの捜査資料とか詳しい死因なんかも知りたい。となるとここはまた綾部刑事の出番じゃないか。ああ、俺もそう思って実は昨夜電話してみたんだがよ。なんだよ。今は例の黒岩に締め付けられて動けねえだと。しょうがねえな。だから代理の人間が話を聞いてくれるそうだ。例のカジノラマンデな。お前も行くだろ？ああ、もちろん。出発するか。なんか俺ら出待ちされてたみてえだな。ああ、ありゃあ松金組のもんだぞ。なんでだろうね。ずいぶん殺気が向けられてるような。お前もそういうのが分かるようになったか。もしかして俺ら強霊界とつるんでるように見られてるんじゃ。何にしても言い訳は聞いちゃくれねえようだ。ここに綾部の代理ってのがいるはずだ。どんなやつなんだ？さあな、向こうから声かけてくるんじゃねえか。そんじゃまあ探してみようかね。
いらっしゃいませ。気に入った。さ、行くか。ありがとうございました。あの、ちょっと。ん？もしかして俺のこと呼んだ？座って隣。早く。ん？前にどこかで。冗談はやめてくれる？冗談って。いいから。それより場所はここでいいの？それとももっと人目につかないとこ行く？いや、まずは落ち着きなよ。無理。とにかく早くしてほしいの。おっと、参ったな。は？ノリが良くて情熱的なタイプね。そんなに嫌いじゃないよ。でも一応俺もこう見えて慎重っていうか、初対面の女性とは。八神くん、本当に私がわからないの？ん？誰？なんでお前、真冬？ノリが良くて情熱的な女じゃございませんの。申し訳ないですね。いや、っていうか、なんでここに？綾部刑事の代理。お前が？え？綾部とはどういう？今朝、彼から急に連絡があったの。自分の代わりに八神くんに協力してほしいって。捜査資料、創薬センターの橋木が殺された事件のね。必要なんでしょ？検察から持ち出してきたのか。やばいだろ。だからちゃんと変装したし、ここでなら大丈夫なんでしょ？ドキドキしてるけど。無理すんなって。いいの、昨日助けてもらったお礼だから。それともう一つ、泉田健二の件だけど。ん？やっぱり新谷先生のことで八神くんを逮捕する気みたい。そっちも早く何とかした方がいいよ。分かってる。ありがとうな。じゃあね。誰だ今の姉ちゃん。綾部の代理だよ。あ？なんだよこれ。これ捜査資料か？橋木が殺された時の。真冬が検察から持ち出してきてくれたんだ。真冬ちゃん？じゃあさっきお前といた姉ちゃんが？俺も最初気づかなくて怒られたよ。よう、お前も見てみろよ、この橋木の資料。これ橋木の経歴か。さすがの高学歴って感じだな。創薬センターの副社長になったのが4年前。ってことはお前が大久保の弁護をしてた時にはもう橋木もセンターにいたんだな。木戸と各研究に予算を割り振ってもいたらしい。となると橋木もセンターじゃ結構な権力者だったはずだ。こっちは現場の資料地図だぜ。ここが橋木の倒れていた場所だ。その1時間くらい前には近くのキャバで飲んでたらしい。で、これがそのキャバだ。店の名前はクイーンルージュ。あっこは結構高いのに羽振りがいいね。橋木は一人でクイーンルージュに来てたのか。いや、もう一人同僚といたみてえだな。ん？例のショーノってやつとだ。
じゃあ橋木は創薬センターからわざわざ神室町まで来て生野と飲んでたのか。そこで何を話してた。さあな、店を出た後、生野の方は橋木と別れて一人でタクシーに乗った。で、創薬センターに戻って木戸と話してる。タクシー会社の記録で裏も取れてるみたいだ。つまり生野にはアリバイがあるってことか。あと木戸もそうだな。ああ、橋木の方はタクシー乗り場でレインコートの男と言い合いになって、その後路地裏で倒れているのが見つかった。死んだのはその3週間後だ。ひどいな。死因は殴打による脳挫傷と、殴られたのは 14,5 発、手袋越しに殴られたとみられ、指紋は検出できず。これでやっと事件の大枠が分かったってとこか。で、次はどう動く？現場の場所が分かったんだ。橋木が倒れていた場所を見に行く。クイーンルージュって店もその近くだ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。うまい。
さ、行くか。ありがとうございました。ちゃんとついてこいよ。海藤さん、悪いけど橋木の役頼める？ああ、この辺だってな。こうか。さすが、死体役のオファー来るよ。ふざけんな。半年前、平日の夜11時過ぎ、店で一緒に飲んでいたショーのタクシーに乗せて別れた直後、橋木はレインコートの男と口論し、その後ここで倒れている姿が発見された。ショーノがタクシーに乗ったのは昭和通りだ。そこから喧嘩するためにわざわざ場所変えたわけか。ここの人気がない感じ。犯人は初めから橋木を殺す場所としてここを選んだ。そこまで言い切れるか。まあ、刑事の勘ってやつ。誰が刑事だよ。ここはもういいだろう、多忙。事件から半年だ。何か証拠が残ってるわけでもねえ。ああ、そうだな。どこ行ってたんだよ。真面目な研究者たちもこういうとこ来るんだね。ショーノはともかく、橋木は真面目じゃないだろう。梶平のスパイだったんだから。まだ開店前か。誰かいりゃいいけどな。すいません、誰かいます？どちら様で？まだ開店前です。それにうちは完全会員制でして。ああ、先端創薬センターの橋木さんいるでしょ。あの人からの紹介なんだけど。橋木さん？さあね。それに紹介ならご本人から直接していただかないと。橋木さんが死んだのは知ってますよね。半年前この店を出た後殴り殺された橋木さんです。あんたら誰だ？警察じゃないでしょう。神室町の探偵だよ。八神探偵事務所。事件があった夜のことを聞かせろ。何なんだてめえ、そんな前のこと覚えてねえよ。いや、別にあなたの話じゃなくてもいいんです。この店、テーブルに女の子がつきますよね。できたら橋木さんのとこについてたことを話したいんだけど。さっさと帰れって。うちがあんたらに協力する義理なんてねえよ。ちゃんと誰かの紹介受けてメンバーになったら話くらい聞いてやってもいい。ただ一応言っとくと、うちのお代は少々お高いんでね。そんなちんたらやってらんないんだよ。なら帰んな。よう、この店今女の子募集中なんだな。ああ、じゃあこの子なんてどうだ？即採用だろ。へえ、まあそうだね。悪くはないね。悪くはない、この女の子で。随分ハードル高いな。あのさ、うちは女の子の質が売りなの。そういう子はがっぽり稼げる。ただし質のいい子ってのは可愛いだけじゃないよ。
それ以外の個性や魅力が大事なわけ。どういうつもりだ、海藤さん。あんた真冬に怒られるぞ。葦木と生野が何話してたか探るためだって。キャバ嬢として潜入できりゃぼっちりじゃねえか。バカ言ってんじゃないよ。そんなの頼めるわけないだろ。じゃあこっちの子は？沙織さん？無理だって。真冬でまあ悪くはないねだぞ。他にいねえだろ。誰これ、紹介してもらえんの？は？この写真じゃ地味に見えるけど、いいね、磨けば光る。俺にはわかるよ。星野くんが前に言ってたんだよ。沙織さん、あれ実は相当いい女ですよって。マジかよ。あんたここの店長か？ああ。その女の子ぜひ連れてきてよ。実物見てみたいから。でよかったら文句なしで即採用するよ。任せとけ。じゃあまたな。行くぞタボ。たくも期待してるよ、あんたたち。というわけで沙織さんをキャバ嬢として送り込む。これ以上手っ取り早い道はねえぞ。簡単に言うけどさ、だいたい沙織さんがオッケーするか。彼女だったら食いもんで釣れる。美味しい和菓子の差し入れとかでよ、なんかとびきりのやつで。和菓子だったらしょっちゅう差し入れしてる。今さらそれぐらいで釣れるか。だからこれまで差し入れたことがないくらいとびきりの上物にするんだよ。ん？それってどんなの？俺が知るかよ。スイーツ探しはお前に任せた。たく、言い出したのは海藤さんだろうが。矢上、なんでしょ？ちょっと探してるものがあるんだ。おお、今度は何をお探しで？和菓子には目がない超甘党の女子が絶対に食いつくようなとびっきりの一品。矢上氏、古典的な作戦ですね。今時そんなのに釣られる女子はいるのですか？いるんだって。作戦を考えるやつも引っかかるやつも。そうなのですか。ならばいつも通りユッターで調べてみますので、何か検索ワード。そうだな。それじゃあ限定和菓子で頼む。承知しました。そちらに画面を転送しますぞ。全然ダメです。999件以上、検索結果が多すぎます。全然限定品じゃないな。矢上氏よ、他のワードを追加して絞り込んでみましょう。ダメですね、全然減っていませんぞ。限定の抹茶味はありふれたもののようですな。なんだよ、どこのメーカーも似たようなもんばっかり作りやがって。抹茶の線は避けた方が良さそうですな。違うワードでリトライしてみましょう。おお、素晴らしい、一つに絞り込めましたぞ。マジか、やったな。矢上氏？あ、いや、残念ながらこれはハズレだ。違うワードでやり直してみよう。少し減ったようですが、まだ全然多い。ターゲットはあんこが好きなのですかね？いや、割と何でもいける。だとすると違うワードにした方が良さそうですね。いいですね、かなり数が減りましたぞ。
なるほど、軽眼ですね。お菓子そのものではなくお店の方に絞って検索してみたのですか。ああ、新規オープンしたばかりの店の和菓子ならさすがに食べたことはないはずだからな。さすが八神氏ですな。ここからさらに絞り込むのは簡単ですぞ。ああ、カムロ町を追加してみてくれ。よし、減った。どれどれ、京都で有名な老舗の竹光がカムロ町の七福通りで新規オープンですと。ビンゴ、そこに行こう。でも八神氏、これ限定品ですぞ。今から行って買えますかな。行かなきゃ買えないだろう。愛しの女子にあげるのか、はたまた別の用途か知りませんが、まだあるといいですね。とにかく助かった。サンキュー。ま、健闘を祈りますよ。時間食っちゃったよ。いらっしゃいませ。ああ、はい。気に入った。さ、行くか。ありがとうございました。この店、京都の本店がネットランキングで評判なの。カムロ町にオープンしてくれてラッキー。なんか有名な和菓子屋がオープンしたみたいだね。列がないところを見るともう完売したのかな。困るんだよね。京都の老舗だかなんだか知らねえが、この町で商売するにはルールを守ってもらわねえと。
ですからちゃんと役所には届け出をしています。だからそういうこと言ってんじゃねえんだよ。他にも通すところがあるだろって話。まさかみかじめを払えってことですか。みかじめ？さあ何のことか分かんねえな。ただルールを守れって言ってんの。ああちょっとすいません、通してもらっていいですか。あ？なんだてめえ。兄ちゃん悪いな、今大事な話をしてんだ、後にしてくれ。あの限定の和菓子ってまだあります？え、あ、いや、てめえ、舐めてんのか。今こっちが話してる最中だっつんだよ。兄ちゃん、こっちが優しく言ってるうちに消えた方が身のためだぞ。そっちこそすぐ消えた方がいいんじゃないですか。あ？こんな人前でみかじめせびってちゃ通報されちゃうよ。なんなら俺がしよっか。まさか仇には手出さねえだろうと高く食ってやがんな。見くびられたもんだ。ちょうどいい、見せしめにこいつぶっ殺してこの町のルールを教えてやるや。てめえ今なら警察沙汰にしないで済ませてやるから、さっさとどこかに行きな。くさ。ありがとうございました。あ、いやいや大したことじゃないです。それより限定の和菓子が欲しいんですけど。すみません、今日はもう完売しちゃってて。売り切れか。くそ、もっと早くから知ってればな。あ、いや、あります、ありますよ。え？一般のお客様用とは別にテレビとかの取材用にいくつかストックがあるんで、それならまだ残ってるはずです。へえ、老舗ともなるとそんなのあるんですね。それ売ってもらえません？ご迷惑をおかけしたお詫びに差し上げますよ。本当に？それじゃ遠慮なく。それじゃ私はこれで。本当にありがとうございました。